はい。我が命に従いその姿を現せ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。かの者を守りたまえ。皆に誇れる将軍であらねば。我が魔力の前には我が命に従いその姿を現す。アーロン様、俺たちは一般人まで手をほほう、そうだ。敵同士なんぞで望むと。カルザスのため。そんな。さありがとうございます。あみんな。私の剣だって。おそらく敵はアーロン様はこれに耐えられるか。そこだ。やるな。お主らは南。ここをお前ら。戦局が言う。心得ました。連中も承知しました。なかなかの腕だ。かの者の傷を癒したまえ。守りたまえ。
ごっ
れ。灼熱の炎で全てを飲み込む。